Hello， 大家好，我是 Lisa。我今天有一个特别来宾，Yusuke さん。はい、ゆうすけです。娃娃 TV。Yusuke さん呢是我在 Berkeley 的一个练习说日文的 partner， 他是来这边游学的。那我听说日文呢有很多跟中文不一样的动物的叫声，所以我今天就想要请 Yusuke さん来帮我们示范一下，看看跟中文到底有什么不同。那我们就开始吧。第一個は犬。犬？ワンワン。ワンワン。台湾もワンワン。おう、せ？じゃあ次は猫。猫。にゃー、にゃーにゃー、にゃー。台湾はミャオミャオ。ミャオミャオ。ミャオミャあー。日本でもミャオミャオは言う。じゃあなんてニャンニャン。にゃんにゃんの方が一般的？一般。うん。でも猫の声はミャオミャオでしょ。ミャオミャオ。いや、でも多分日本で聞いたらみんなにゃにゃにゃって言うと思う。そうですか。じゃあ次は鶏。鶏はもう一つだけ。コケコッココケココ。ー。コケコッコ台湾はコココー。おお、ククク。コケコッコーにしか聞こえない。日本だったら。そうです。アメリカは？アメリカ多分グググ。ククク。おお、そっちの方が普通なのかな。はい、普通の鶏の声。コケコッコーは聞こえない？聞こえない。どうして鶏はコケココ？本当にコケコッコーにしか聞こえない。じゃあカエル？カエルはゲロゲロ。ゲロゲロゲロ。ゲロゲロ。いや。台湾はクワクワ。クワクワ。あー。日本は日本はゲロゲロ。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 そう、かわいい。かわいいでしょ。かわいいです。ゲロゲロ。ゲロゲロ。ゲロゲロ。次は牛。牛はもう。いや。台湾はもう。あー、セイム？多分。もう。それにしか聞こえない。はい。じゃあ豚？豚はブーブー。ブーブー。ブーブー。いや。台湾はあー。字はないです。でも豚の声はあー。できてる？はい。じゃあ馬はヒヒー。ヒヒー。ヒヒヒヒー。ー。台湾は多分あー。馬のモノマネはね、ブー。多分私もできない。日本語は？日本語はヒヒー。ヒヒー。はい、かわいい。ヒヒー。そう。かわいいね。そんな感じ。次は羊。羊はメー。台湾もメー。メー。あー。めっちゃうまい。めちゃうまい。じゃあカラスはカーカー。カー。台湾はあ。そっちのアニメのわかる。日本のアニメ。日本のアニメ。そう、そっちの方がリアル。はい、そう、リアルリアル。です。現実的。はい。カーはどっちかっていうと子供とかのお話の時とかにカーとか。カー。じゃあラストは鳥はチュンチュン。鳥は中国語でチュンチュン。おー。似てる。鳥の声。チュンチュン。多分ネズミもチュンチュン。ネズミも？ネズミは日本だとチューチュー。台湾で多分チュンチュン。チュンチュン。鳥はチュンチュン。鳥はチュンチュン。かわいい。そっちの方がかわいい。
好，那以上呢就是我们的日文跟台语的动物叫声的对比，大家觉得怎么样呢？哪个比较可爱呢？可以留言告诉我们哦。另外还有什么不同的叫声也可以留言告诉我们哦。好，那今天的影片结束了。如果你喜欢这个影片的话呢，不要忘记帮我按赞、订阅、开铃铛、加分享。那 Lisa 也有 Facebook 跟 Instagram， 不要忘记去 follow 按赞哦。另外呢，也可以去 follow Yusuke 上的 Instagram 哦 Follow me。 ，follow 他的 Instagram 哦。好，那我们就下次见啦，拜拜。拜拜。